シマノがリリースする最新タックルの情報をいち早くご紹介するコンテンツ、シマノタックルインプレッション。今回はアユから坂本忠さんにお越しいただきました。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さあ、昨年は稀に見る大アユラッシュでしたよね。そうですね、この風も結構大きいのがたくさんかかって後半楽しめましたね。そんな中お持ちいただいたのは、はい、今回はですね、持ってきたのがシマノが誇るパワーロッド3機種です。パワーロッドって聞くとやっぱりこう強いっていうイメージがあるんですが、はい、そんなに違うもんなんですか？そうですね、パワーロッドって言ってもね、こうやってね、結構種類があって、どれを選んでいいかって迷われる方も結構いると思うんですけども、結構ね、長さが違かったり、その釣る河川、あとは釣る魚の大きさで使い分けができるように、いろんな種類があるんで。じゃあ今回は使い分けをしっかり教えてください。はい、わかりました。まず何からいきますか？そうですね、まずはですね、このスペシャルトリプルホース、これがですね、やっぱり長さ違い、調子違い、で、5種類出てます。はい、前はセザオっていうくくりだったんですよ。はい、セザオっていうと流れが速い、背の中で使う竿、それがですね、今回のモデルはですね、どこでも使えるパワーロッド、オールマイティに、はい、背だけじゃなくて、まあ世紀から後半になると大きい魚はトロバとかフカトロとか、あとは浅いチャラセ、そんなところでもかかるんですけども、そうなると、セザオっていうと重くて太い、そして硬い、そういう竿でトロバとか浅いところを釣ると釣りづらいんですよ。そんな気がします。はい、それなんでどこでも使えるパワーロッド、もう本当にね、普通のトーナメントロッド、そういうのを肉厚にして、強度とパワーを出したっていうような竿がこのトリプルホースです。どういうふうに使い分けたらいいですか？そのたくさんあるんですよね。そうですね、まあ、基本になるのが急瀬の9メーター、それがですね2種類あるんですけども、先調子と同調子、それはもう好みで選んでください。はい、で T と G って言って、その調子が2つ分かれてます。それとですね、あとは長さが急瀬でも8.5 メートルで、今言った急瀬が2種類、はい、で 9.3 メーターで、自分が行く河川と自分の釣りスタイルで、長さは選んでください。はい、大体急瀬クラスなんでパワー的にちょっと差はありますけども、あとは持ち重りがしてとか、短い竿で軽快に釣りたいとか、そんな風に選んでもらって、あとですね、その下のクラスに早瀬、はい、早瀬の9メーター、っていうのがあります。急瀬ほどパワーはいらない、でちょっと柔らかめの竿、そんなので釣りをしたい。去年ですね、ロケでですね、僕と小沢剛君、で四万十川、そこに釣りに行ったんですけども、もう四万十川っていうと、もう日本最後の清流っていう、素晴らしい、やっぱり水も綺麗で魚も大きくなって、そこに行って使ったのが、僕が急瀬の9メーターの G、で小沢君が早瀬の9メーター、それですね、2人でもう20センチ後半、もう尺に近い、小沢君にしてはもう 30.1、それまで早瀬、この竿の早瀬でもうバンバン抜いて、2人でかなり重たく感じますよね。重いですね。で早瀬でもそこまでいける、パワーはあるんですけども、それはもう小沢君の、何ですか、腕もあるんで、皆さんにはもっと安全に、やっぱり急瀬クラス、そのぐらいを使ってもらって楽しんでもらえると、もう全国どこの河川に持って行っても使えるような竿に仕上がってるんで。そしてですね、今年そのトリプルホースに一つね、追加を、これで新しいのは BG98、BG、はい、BG っていうのがですね、ビッグゲーム、大きい魚、はい、それを取るために開発した竿です。またかなり強そうな感じですよね。そうですね、で 9.8 っていう長さがまた独特な長さなんですけども、大きい鮎を届かないところに長竿で入れて釣りたいって言うんですけども、やっぱりパワーロッドが 10m クラスになると重いんですよ。そうですよね。そうするとやっぱり持ってて集中力も続かないし、操作もしづらい、でも長い竿が使いたいんだよなっていう方が結構、そういう声が大きかったんで、じゃあ作ろうっていう話になって、それで 10m クラスから開発が始まって、で20センチ短いんですよ。
はい、この98って、はい、で20センチ短いだけで持ち重り感が全然違うんです。そんなに違うんですか？違うんですよ。そしてその持ち重り感が違うのと、あとはね、感度もやっぱり短い方が上がるんで、あとは操作性、はい、それが向上します。あ、そうなんですね。ぜひともこれもおすすめですんで使ってもらいたいですね。はい、続いてドラゴンホースのご紹介お願いします。はい、じゃあ次ですね、このドラゴンホース、これはですね、こう見てもらっても太いんですけど、はい、このパワーロッドの中でも一番強い、シマノの中でもね一番強いね、シャクアユ、シャクオーバーの魚を取るために作った竿です。はい、相当強いですね。相当強いです。で、この竿もね、10m 10、10.5、そして11m、長いですね。かなり長いですよ。まあ、アユ釣りだから、あのリールがつかないんで、はい、どうしても遠くで、いろんなね、球磨川とかでも、もう手前から深くて立ち込めない、はい、そういうところでやっぱ短い竿だと勝負にならない。10メーターっていうのが一番強いんですよ。これはすごい荒い流れの中で、はい、その尺オーバーで同じぐらいのおとり、はい、それをついてかかって、それを背の中からね、もうその荒い背の中からぶち抜く。うわ、まあ、抜かなくていいんですけども、はい、そんなでかい魚、はい、でもね、本当に荒いところでもうここから下っていったらもう危ないとか、どうしても下れない場所とかっていうのがあるんで、はいはい、そういう時に必要になってくるんです。なんか本当におとりアユを泳がすだけでも結構負担かかりそうですけど。そう、でもね、それがおとりもね、やっぱりね、クマとかそういうシャクアユがかかるような場所だと、はい、やっぱりシャククラスをおとりに使わないと、そんなバンバンね、何十匹ってかかるわけじゃないんで、はい、その大きいおとりを、はい、こう柔らかい竿、はい、で操作しようと思っても、もう竿が負けちゃって、おとりがね、言うこと聞いてくれる、はいはい、なんでこのぐらいしっかりした竿で鮎釣りをやられてる方だと、はい、やっぱりシャクアユっていうのが一つの夢になると思うんです。そうですよね。それのもっと大きいの、大きいの、はい、ぜひあの行って、そうです、ね、この竿を使って釣ってもらいたいですね、はい、やってみたいです、はい、では最後の竿は、はい、最後はですね、この竿がアドバンホース、はい、これもですね、長さ硬さ違いで、5種類出てます、うん、はい、この竿の特徴としては、うん、みんなパワーロッドで、トリプルホース、はい、これがオールラウンドに使う、はい、でドラゴンホース、これがシャクオーバーを取る竿、うん、でこのアドバンホースが、これはもう削り専用ロッドって言っていいぐらい、もう削りに特化した竿に仕上がってます。おお、どういう特徴があるんですか？そうですね、僕なんかもだいたいね、正規、もう梅雨明けですかね、そこで、愛がそこそこ大きくなってパワーも出てきて、はい、もうそれがもう背の強いところ、そんな中でかかる、もう背だけで、あ、今日は釣りをする、そういう時ではもう急背の9m か9.5、うん、これを使うことが非常に多いです、はい、でね、せずりっていうとやっぱり流れが強くて、その中で、魚をかける、でそこで、絞って抜く、うん、はい、そうした時にやっぱりね、軽い竿とか細い竿、うん、で、パワーがない竿だとそのまま魚に負けて、のされ気味になって下っていくとか、はい、そうするとまたそこに戻ってくるとかね、うんうん、まあ丘からやってる場合だったら、でもそれでも何メーターも何十メーターも下ってって、うん、また魚と、おとりを持って上まで上がってくるとかっていうと、うん、はい、疲れて、まあ、余計な時間ばっかりかかっちゃうじゃないですか。それをその背の中であまり下らず、そこで抜いて、ここで抜いて、そこで抜いて、はい、まあ、立ち込んでたら、はい、そこで抜いて、そこでまたすぐに、おとりを入れる、はい、そうするとやっぱり手返しが全然違うじゃないですか。確かに早いですよね。で下ってまた上がってくる、うん、その間に1匹や2匹また多く釣れる、うんうん、取り込みも、まあ、キャッチング、あとは寄せて取る、うん、であとね、あの返し抜きっていうのがあるんですけど、返し抜き、うん、僕もね、結構ね、流れが強いところで大きい魚とかを、やっぱりそれをともちゃんにも前やってもらったけど、キャッチングだと、はい、自分が入ってて、あとでっかいアユとかだと、うん、アユが2匹飛んでくると網の中に、あ、ちょっと入る自信ないです、ね、うん、自分もね、こう、はい、流れの中に入ってるし、はい、そうすると
一匹だけ入るとか、うん、あのおとりだけ入るで外れちゃったりとか外れちゃったり切れちゃったりとかってね、はい、仕掛けが、はい、そういうトラブルもあるんで、うん、そういう時にはあの返し抜きって言って、はい、上流側にかかり合いとおとりを落として、はいはい、そうなるとねやっぱり、ね、こう返し抜きって竿が結構ね、はい、こうねじれるんですよ。それを普通のちょっと薄い竿とか軽い竿で、はいはい、やっちゃうと、うん、やっぱりね竿の強度が足らなくて、うん、折れたりするんですけども、はい、そういうのもテストの時にもかなりね強度テストとかもして、はい、こんだけねじっても大丈夫っていうぐらいのパワーと強度、うん、そういうのもあるんでやっぱりその場所と魚の大きさによって竿っていうのを使い分けてもらった方が、うん、一般の方でもやっぱりそうだと思うし、うん、あとね、早瀬これもね、はい、早瀬があるんですけど早瀬がまた変わった長さで、うん9.3 メートルっていう長さなんですけども、はい、これがねアドマンホースセザオって言っても、うん、ちょっとねこれだけね長さが 9.3 メートルなんですけども持ってもらった時にセザオっていうよりもこれはもう普通の竿のもうパワーがある、うん、そして強度があるっていう竿なんで、はい、普段9メーターしか持ってないっていう方にですねちょっと大きい河川に遠征するとか、はい、あとはね初めてまた始めたばっかりでまだ竿がちょっとグレードの低い竿しか持ってないっていう方とかに、うん、ワンランクアップしてで大きい河川とか、まあ、どこでも使えるんで、はい、もう18センチぐらいから23、4センチそのぐらいの魚まで対応してるんで早瀬なんかも面白いと思います。いや単純にこうパワーロッドといってもアユのサイズや川の大きさで楽しみ方がすごいいろいろ変わっていきそうですね。坂本さんありがとうございました。はい、ありがとうございました。